ぱり全然ちゃいますよね。全然違うと申し上げたのは、こちらはね、ピートです。ピート系統ですね。いわゆるスモーク。はい、皆様こんばんは。お酒の塾上でーす。塾上部お酒、今回もご視聴いただきまして本当にありがとうございます。今回はですね、日課ウイスキーのシングルモルト、シングルモルトウイスキー2銘柄、2銘柄ですね、こちらを比較しながらですね、明るく楽しく飲んでいこうと思いますんで、どうぞ最後までお付き合いいただけたら幸いです。よろしくお願いします。登場するシングルモルト銘柄、シングルモルトウイスキーの銘柄はですね、シングルモルト宮城郷、シングルモルト宮城郷ですね。まさしく仙台宮城郷蒸留所で作られる原酒を巧みに構成、詳細に言いますとシングルモルトなんで、モルトウイスキー、大麦麦芽のみで作られたモルトウイスキー、モルトウイスキー、各種のモルトウイスキーを巧みにブレンド、宮城郷蒸留所内で各種のモルトウイスキーを巧みに調合ブレンドして出来上がったのが、このシングルモルトの宮城郷、それが1銘柄目、シングルモルト宮城郷ですね。そしてこちらの銘柄はですね、北海道です。北海道余市蒸留所、日課ウイスキー創業者、マッサン、竹鶴正隆が、ご自分の理想のスコットランド修行の時に、培った経験をもとに、各種エリアを探して追い求めた土地、それがですね、北海道余市だったんですけど、1934年に創業された、そして日課ウイスキーの原点であります、大日本果汁が出来上がった1934年、そこでですね、余市蒸留所が出来上がったんですね。その余市蒸留所内のモルトウイスキーのみで構成されたシングルモルトウイスキー、それがですね、このシングルモルト余市っていうことなんですね。1934年が余市蒸留所創業ですね、創業になりまして、そのね、35年後にこちらのシングルモルト宮城郷が作られます、宮城郷蒸留所ができたっていうことですので、まあどちらかというとですね、まあどちらかというとはって言ったらどうなのかなと思うんですけど、まああの先輩後輩、余市の方が先輩、そして宮城郷の方が後輩、モルトウイスキー原酒のね、蒸留所ではそういうね、ポジションといいますか、立ち位置なのかなというふうに思いますね。余市蒸留所、そして宮城郷蒸留所のですね、環境で培われたですね、樽熟成、風の香り、海の潮の香り、余市は特にそうですね。逆に宮城郷の方は森の香りといいますか、山の香り、その辺がですね、うまくですね、ウイスキーに反映されてるかどうか、いわゆるテロワールが反映されてるかどうかっていうのをですね、比較しながら楽しんでいこうと思います。シングルモルト宮城郷、シングルモード余市、どうでしょうか。若干余市の方が淡いと言いますか、青みがかってるような、ブルーがかってるような印象が見受けられるのかなとは思うんですけど、まあほぼ同等というふうに、ね、申し上げてよろしいですね。ではシングルモルト宮城郷、まずはシングルモルト宮城郷から頂戴していきます。香りの方はいかがでしょうか。失礼いたします。うん、熟成果実、そしてですね、洋梨とかね、青りんごもそうなんですけど、マンゴーとかパッションフルーツ、場合によっては熟したバナナのようなね、熟したバナナのようなイメージもありますね。
でね、なんだろう、ハーバルな感じ、木のね、樹液とかですね、あとはハーブ、そのようなですね、ハーバル、植物、草根木皮、薬草、生薬、そのようなイメージもありますね。で、甘いですね、バニラのような、バニラ、そしてね、クリームのようなイメージでしょうかね。果実用熟成果実、場合によってはピーチとかね、もうですね、そのようなね、イメージがね、第一印象、より豊かにね、感じることができるのかなっていうのが、このシングルモート宮城郷の香りっていう感じですね。一方、余市、シングルモート余市の方はいかがでしょうか。香りを取っていきまーす。おお、やっぱり全然違いますよね。全然違うと申し上げたのは、こちらはね、ピートです。ピート系統ですね。いわゆるスモークされた大麦麦芽、モルト、ピーテッドモルトのね、個性がよく効いてる。うん、煙、燻煙香、焚き火、花火をブシュッと消したような香り。そしてですね、コークストーブ、ストーブですね、ストーブですとか、さらには摩擦されたタイヤ、焼いたゴムのようなイメージ。焼き畑、畑が焼いた後。そして、キャンプファイヤー関係ですね。この煙の香りがもうね、なんだろうね、とても心地よく感じますね。石炭がね。で、その後にですね、いったゴマのような香りもするんですけど、こちらもね、熟したようなリンゴのような、焼きリンゴのような、そのようなね、果実、フルーツというのもですね、感じられる。現時点では甘やかしい感じはね、そこまでしないのかなと思うんですけど、これがですね、シングルモード余市のストレートの第一印象の香りなのかなっていうふうに思います。ではまずね、こちらのシングルモードの宮城郷の方をストレート、口に含んで確認していきましょう。いただきます。甘くとろっとスムーズにクリアにですね、滑らかにベルベットのように流れてきましたね。そしてですね、旨味を伴いながらアルコール度数が 45% ということもありますので、直ちにですね、リファインされたビターさですね、苦味、クリアな苦味、ドライな苦味ですね。しかしながら心地よく酔えるドライな苦味です。苦味が続くんですけど、旨味を伴って苦味が流れてきましてですね。で、全体的にね、まったりした甘みもね、残ってます。それはね、甘ったるいよっていうことは全然なくてですね、心地よいほんのりとした控えめな甘さがありまして、そして喉を通った後はですね、コクがあって豊かですね。骨格が太いですわ。豊かなコク、骨格が太い、骨太。そしてですね、ただね、優しい骨太な印象っていうんですかね。優しくマイルド。アルコール感は 45% で、心身ともにね、お腹がポッカポッカぬくもっていく、そのようなアルコール感を、充実したアルコール感を感じるんですけど、気量が大きくてコクがある骨太。しかしながら全体的に上品、これはね、上品でエレガントなですね、力強さがある、それがですね、シングルモート宮城郷のストレートっていう風に私は感じることができました。一方、余市の方はいかがでしょうかね。シングルモート余市ストレートの味わいを確認していきます。口に入れていきます。こちらもとろっと甘くね、スムーズに流れていきますわ。なんかね、キャラメルみたいな、キャラメルなクリーミーさっていうんですかね、キャラメルなクリーミーさが最初ファーストインプレッションとしてあるんですけど、ファーストアタックとしてあるんですが、直ちにこちらも苦味です。洗練されたビターさですね。ドライなビター、ドライな苦味。で、このドライな苦味がですね、まだ燻煙香を伴ってる心地よいスモーキーさ、燻煙香を伴ったですね、ドライな苦味です。いやー、これは大人が喜ぶドライな苦味ですね。鼻から抜ける香りはですね、
石炭のようなスモーク、焚き火、焼き肌の印象がありまして、で飲んだ後はですね、このシングルモルト宮城郷とよく似たような感じ、力強くてコクがあってですね、豊かなコク、骨ぶどう、気量が大きい。ただね、そのね、気量が大きくてね、力強いんですけど、男性的なイメージですわ。がっちりとしたですね、非常に存在感が大きいような男性的なジェントルマン的な印象、力強い圧倒的なパワーを誇るんですが、ジェントルマン的なですね、紳士的なですね、そのような存在感、姿、印象、イメージがあるのかなというふうに思いますね。やはりこの2つ、シングルモルト両方めちゃくちゃうまいですけどね、飲み比べるとですね、改めてその差異がわかりますね。シングルモルト余市は男性的で骨太な印象、ジェントルマンな印象、そしてシングルモルト宮城郷の方はですね、優しくて上品なエレガントな印象なんですけど、こっちもね、骨格豊かでさ、コク豊か、力強い、どちらもですね、力強い、骨格が豊か、骨格が豊か、骨太、豊かなですね、存在感、コクがあるっていうのはね、共通項というふうにですね、認識することができました。なんて言うんでしょうね、非常にですね、パフューミーな感じっていうんですかね、フラワーなような、あとシャボンのような、シャボン系統ですね、そのような華やかな香りが出てきましたね。で、華やかですけど、そのなんて言うんだろうな、ホイップクリームのような杏仁豆腐的な感じっていうんですかね、甘い粉体といいますか、杏仁豆腐的な感じも出てきましたね。で、樹液とかですね、木の皮の香りもあるんですけど、今回豊かに感じられるのは何でしょうかね、いったごまのような香りもあるんですが、シャボン、華やかなハーブ、華やかなですね、総合木皮、華やかな生薬、そんなイメージですね。そしてね、バニラのような甘やかしいバニラクリームのようなですね、クリームブリュレ的な感じ、プラスアルファ、例のごとく杏仁豆腐系統が感じられる、そのような加水の第一印象というふうに思いましたね。柔らかいですね。とろっとしたスイーティーウォーターですわ。スイーティーウォーター、甘い水がまず入ってくるんですけど、じわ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 とですね、ビターさ、心地よい洗練されたビターさ、苦味がですね、定義的に存在感を表します。渋みも感じます。渋み、それは木の樹液、木の皮、いわゆるポリフェノールの仲間でありますタンニンですね。タンニンのようなですね、渋み、それも喜ばしくて心地よい渋みがある、渋みを伴いつつですね、ドライなビターさ、ドライな苦味が流れてくると。そしてですね、飲み込んだ後はですね、余韻がね、中央以上にずっと流れていってですね、存在感残しますよね。一方、こちらの余市、シングルモルト余市の加水の香りはいかがでしょうか。失礼いたします。おー、洋梨とかね、その辺のですね、熟成果実も出てきたんですけど、ちょこっとチョコレート、麦チョコがいいかもしれんね。麦チョコ、甘いチョコレートのような感じですわ。そして少しスモーキーな燻煙関係もするんですけど、こちらですね、ちょこっとチョコレート、麦チョコ、クリームがね、少し添えられたような生クリーム添えのですね、ちょこっとチョコレート、場合によってはチョコレートパフェ、コーヒーゼリーに生クリーム、コーヒーゼリーに生クリームがかかってるようなイメージもありますね。そして言ったようなごま関係、言ったごま、この辺がやっぱりピート系統のですね、ものとがよく効いてるのかなっていうふうに感じざるを得ないような、
そんなニュアンスっていうふうに思いましたね。うん、こっちも柔らかいね、甘いわ、心地よい甘さですわ。スイーティーウォーターが流れてくる。しかしそれはね、宮城郷のスイーティーウォーターとはちょっと違ってですね、苦味がね、なんだろう、心地よくて納得できる深い苦味ですね。深い苦味がですね、ブワーって流れてくるんですね。深いビタネス、洗練されたビタネス、美しいビタネス、そうか、これだね、ビューティフォー、美しい苦さ、美しいビターさがですね、口の中を支配的にする。そして例のごとくですね、飲み込んだ後はですね、存在感ある優しいタッチ、優しいニュアンス、優しいテクスチャー、そのね、テクスチャーがまた心地よいですね。なるほど、ジェントルマンシップ、ジェントルマンシップをね、再認識させられるような、そのようなね、飲んだ後の余韻、上品な余韻、そして心強い、力強い存在感を残す。加水しても全然そのね、アルコール感が、なんだろう、認識されると言いますか、そのようなですね、複雑で力強くてですね、とても納得できて心地よいシングルモードウイスキー、それが余市というふうにですね、再度確認することができました。では今夜は日課ウイスキーシングルモード2銘柄、2銘柄、シングルモードの宮城郷、シングルモードの宮城郷、そしてシングルモード余市、シングルモード余市の2銘柄で乾杯。今回もご覧いただきまして本当にありがとうございました。お酒の熟成でした。熟成オブ熟成オブ熟成オブお酒。